皆さん、こんにちは。ペレディスター澤です。今回も木崎真也さんも現地に飛んで、カタールにいらっしゃいますけれども、木崎さんに出ていただきます。木崎さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。カタール、取材どうですか？まあ、意外に暑くもなく、まあ、食事も美味しいですし、快適ですね。はい、さらに練習場も街中からその遠くないですし、コンパクトな街ということで、うん、ある意味、その移動の大変さがないから、ワールドカップ来た感じがまだしないっていう、なんか変な感じはありますね。練習取材も、その車とかじゃなくて、公共交通機関できるんですか？いや、そうなんですよ。地下鉄がもう張り巡らされてるんで、うん、地下鉄の駅から7分ぐらいのところに練習場があるんですけど、うん、本当、日本の取材より全然楽というか、おう、いいな。地下鉄がまあ無料ですし、うん、チケットというか、取材パス持ってる人は、うん。なので、ものすごい無駄がないですね、移動に。なるほど。いよいよカタール時間昨晩開幕しましたけども、現地の熱気盛り上がりいかがですか？まあ、僕は日本代表の練習に行ってたんですけども、うん、ちょうどミックスゾーンが始まる前にキックオフになって、うん、で、それが終わって帰るときはちょっと試合中だったんですけども、意外に地下鉄とかにも旗とか、うん、グッズを持った人で溢れていて、うん、まあ、試合見ないのかなっていう不思議なところもあったんですけども、開幕戦のだから、カタール色に染まってるっていうのはすごい感じましたね。なるほど。そんな中、まあ、せっかく木崎さんに来ていただいて、日本代表の取材もされてるので、まあ、ドイツ、日本の試合が迫ってきましたので、直前情報を聞いていきたいと思います。まず木崎さん、こう、現地飛ばれて、カナダとの日本のね、こう、最後のテストマッチ、UAE で行われた試合、現地取材されたということですけども、カナダ戦改めて、こう、どういう感想を持ったか聞かせてください。まあ、もともとはもう、怪我人のその、コンディショニングのためにやってるようなところもあったと思うんですが、まあ、本当は3本目も予定してたんですよね。2本やって3本目も予定してたけど、怪我人が多すぎてそれもできず。うん、なので、まあ、結果っていうよりは完全に森保さんとしてもそこまで、勝利にこだわってない、た試合ではなかったと思うんですけども、ただ僕はすごい気になったのは、カナダの監督が結構いい監督で、うん、日本のやり方を見てどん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 そのビルドアップの配置とかを変えてきたのを見たら、うん、あとセットプレーも1本目から6本目、7本目ぐらいまで全部違うやり方でやってきたりとか、うん、そういうのを見ると、日本ってもしかしたら時代に乗り遅れてしまったのかなと思いましたね。うん、その選手たちが話し合ってやるやり方が、ロシア大会ではかろうじて、まだ時代についていってましたけど、うん、それから4年経って急速に、そのクラブレベルはもう先に進んでたと思うんですけど、うん、代表レベルでもそういう細かいトリックだったり、うん、細かい仕込みをしてくるチームが、どんどん増えてきて、うん、カナダとこういうやり方の差で、やり方の差がついてしまったのは、結構4年間のこのロス大きかったんじゃないかなっていう、うん、その今のワールドカップっていうこと以上に、日本サッカーの進歩って意味で、ちょっと危惧した試合でしたね。うん、まあ特にね、こうカナダで言うと、アルフォンソ・デイビスもエウスタキオも出てないし、主力休ませたし、で、しかも試合中に監督がその試合の戦況を見極めて変更してくるじゃないですか。それはやっぱり日本代表として選手が、ね、合意制で決めてると絶対間に合わないしできないことなので、まあ、東京五輪のニュージーランドとの試合なんかでも思いましたけども、なんかそうやって選手のこのポテンシャルだけじゃ勝てない代表でも時代になりましたかね。いや、まあそうですね、ニュージーランド戦もそうでしたね、そう言われたら、うん、コアは絶対日本の方が上だと思ったんです。もう始まった瞬間、僕本田圭佑選手と一緒に見てたんですけど、うん、でもカナダのこのひどさにもう愕然としてたんですが、うん、余裕で勝てるだろうみたいな感じだったんですけど、だんだん相手が修正してきて、特に、まあ、後半の頭に、まあ、ボランチ一人変えて、ボランチがそのセンターバックの間に降りるような、まあ、ラボルペみたいなことやってきて、それで結構チームがバタバタしましたよね、日本が。まあ、それは選手たちも言ってたんですけども、さらに71分に右センターバック、右サイドバックに変えて、右センターバックを入れてきて、明確に3バックにしてきたら、もうもっとついていけなくなって、その相手が3バックにしてから14分後にようやく日本もサイブ3バックにして鏡合わせにして立て直しましたけども、うん、だ非常にその相手のやり方にどんどん相手がどんどんやり方変えてくるのを見て、うん、やっぱこういう時代なのかなっていうのはちょっと思いましたね。まあ羨ましかったというか、うん、
まあ、改めてですけど、まあ、そういうカナダの特に後半ね、やっぱプレスはまらないときにどうしましょうっていう問題は露呈したじゃないですか。で、まあ、9月のアメリカみたいに同じやり方ずっと貫いてくれたり、センターバックの配球の質が光ったらいいんだけど、いや、これから戦うドイツはそんなはずがないっていうことなので、ちょっとそのカナダ戦踏まえて、例えばミックスゾーンで、なんかそういうハイプレスしかないみたいな今の日本のやり方からじゃなくて、もうちょっとなんか違うやり方模索するみたいな声は選手や監督から聞こえてきたんですか？そうです。まあ、ドイツはやっぱちょっと特殊で、ドイツ戦初戦大事だっていうことは9月からみんな認識しているので、うん、ドイツに対する情報がもう圧倒的に日本人選手たちも多い印象なんですね。うん、で、おそらく今回に合わせてチームがもう映像を用意してるみたいで、なので、まあ、よく聞くのが行くところ、行かないところ、行かないところをどう明確にするかが大事だっていうことと、うん、ハイプレスはもう厳しそうだっていう声はミックスゾーンで、なるほど。まあ、9月の時点で出てたそうで、なので、無理に追わずに、待ち構えて、まあ、ボランチのあたりをケアしながら行けるときにセンターバックのとこ行くっていう約束事は、なので、まあ、ちょっとカナダ戦は僕は心配したって今言いましたけど、大きな流れで言うと、日本サッカーがちょっと遅れたことは間違いないと思うんですが、ドイツ戦だけに関して言うと、結構プラン A、B、C ぐらいまでは用意してるのかなっていう印象は受けますね。で、それはプレッシングだけじゃなくて、ドイツといえばやっぱゲーゲンプレッシングで攻撃後のプレスが非常に速いと。なので押し込まれて抜け出せないっていう状況になることが予想されるので、それに対しての練習も今してるそうで、それは昨日鎌田大地が言ってたんですけど、ボールを奪った時にどこにスペースがあって、まあ、どこに相手がいなくて、そこにもう見ないでもそこに蹴って誰かが走ってるような連携を今練習してるって言ってましたね。なまあ、のそで今まで以上には準備してるかなと。ういう中で言うと、まあ、特にボランチのあたりの人選が、まあね、こう日本の主力が出ないと厳しいかなと思うんですが、やっぱ怪我人がここに、ね、来て、コンディション不良も含めてバタバタ出てしまっていたというところで言うと、まあ、ちょっと守田が厳しそうな情報は入っておりますけれども、現状どうですか、スタメンの11名に向けての、そはい。の怪我人、コンディション不良者のコンディションは。まあ、メディアも冒頭15分ぐらいしか見れないんで、スタメン予想っていう意味では情報を持ってない状況ではあるんですが、まあ、ミックスゾーンの選手の表情で予想するしかないんですね。で、それで言うと、田中碧選手がミックスゾーンでものすごく自信に満ち溢れてたので、それが一昨日のことだったんですけど、まあ、それを見てたら、もしかしたら田中碧選手の先発かなっていう印象を受けましたね。ただこれは本当に、なんて言うんだろう、顔の表情とその自信たっぷりの話し方というか、それだけで予想してるんで、ただ他の記者の人にも、すごい自信持って話してたねって話はしてたので、まあ、僕の今のところの予想は、田中碧選手が守田選手の代わりじゃないかなっていうふうに見てますね。まあ、それ以外は復帰プログラム中の遠藤も含めて冨安もですけども、どうなんですか？間に合いそうなんですか？それとも厳しそうですか？まあ、それもやっぱり本当に外しかから見てるしかな、閉ざされた空間になってしまうのでわかんないんですが、まあ、冒頭を見る限り、遠藤選手は大丈夫かなと。まあ、プロトコルで、まあ、100%のそのコンディションに戻れるかって言ったら、ハードな練習を今までできてなかったわけですから、そこは厳しいとは思うんですけど、出場は可能じゃないかなと。で、冨安選手に関しても、その、練習を、今日確かミックスゾーンの対応で冨安選手が出てくるんですが、毎日選手は出てくるわけじゃないんですね。グループごとに分かれて、ミックスゾーンに出てくるんで、ここ数日の冨安選手の状況は分からないんですけども、まあ、カナダ戦で、一応ベンチにはいたけど練習はしてなかったってことを考えると、まあ、厳しいんじゃないかなと、まあ、リスクを出すよりも、板倉選手の回復状況を見ながら、板倉選手じゃないかなと予想してますね。まあ一方のドイツですけど、まあ直前でドイツも完全にコンディションで、ね、調整的に、使ったのかなというような試合でしたが、ドイツの直前、まあね、フュルクルクの得点で1-0で勝ちましたけども、どういうドイツのメディアではあのテストマッチ評価してますか？オマーン戦はやっぱり1対0っていう、勝利したもののスコアが、1-0だったんで、やっぱり批判されてはいたんですけども、ただまあ明らかに人選的にも、初招集のムココ前半、で後半フュルクルク、でクロスターマー実践経験してなかったのを、怪我明けのクロスターマーに30分だけやらせるって言って、前半予30定分通りで、だったんだ、クロスはタい、予定通りって言ってましたね。最初からリハビリ的な感じで30分で決めてたと。
っていう風な試合の使い方だったんで、うん、で、選手の組み合わせも全然、本番とは違うかなっていう感じで、まあ、目的意識を持った試合だったから、あんま参考にならない部分はあったと思いますね。うん、で、まあ、今準備をして、まあ、ビルト氏がさすがなんですけど、その、フリックのセットプレーの練習の、なんていうか、こういう表を、プリンターを持ってたら、それを望遠レンズで激写して内容を明かしてたんですが、うん、まあ、どんな内容だ攻撃では、まあ、攻撃も多分何パターンがあると思うんですけど、うん、撃射されたのがニアを狙うってやつでした。で、あとはセットプレーのゾーンの守り方で、うん、ドイツがどうショートコーナー来たらゾーンの誰が出ていくかっていうのが矢印で書いてあったりとか、うん、だからまあそこまでめちゃくちゃ参考になるわけじゃないんですけども、うん、まあこれ日本でやったら絶対怒られるよなっていう感じの行動でしたね。なるほどね。流れに沿ってドイツからちょっと説明します。はい。ドイツは、キッカーですね。今日キッカーが発売されたんですけど、はい、キッカーって毎回、直近の試合のメンバーが予想するので、キッカーの予想がこれで、まあ個人的に驚いたのは、あ、ゴレツカじゃなくてギュンドアンってキッカーは見てんだなっていうことですかね。うん、あと右がニャブリかホフマンかっていうとかテーマですけど、ニャブリを選んでる。うん。そこがまあキッカーの、あと左サイドバック、スポーツビルトは先週の段階ではギュンターっていうフライブルクの選手を左サイドバックで予想してたんですが、まあキッカーはラウム予想してましたね。うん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 、まあなのでボランチと右ミッドフィルターと左サイドバックはちょっとわからないですけども、うん、まあとりあえずキッカーはこんな感じです。ここにミュラーがいないんですけど、まあ初戦はちょっとコンディション間に合わないんで大事取って2戦目以降ですか？ミラーはオマーン戦で試すって言ってたのが試さなかったんで、うん、まだ間に合ってないんだなと。で、うん、ミラーはやっぱり大事な選手なんで無理させる必要もないですし、うん、初戦で出るとしたら、例えばラスト10分ぐらい、試運転的に出すのか、うん、まあ、例えば日本が1-0リードしてるときにミラーで本当点が欲しいからリスクを犯して出すってこともあるでしょうし、うん、逆に前半でドイツが 3-0 でリードしてたらミラー最後に、ちょっと使って動かしとくかっていう使い方もあると思いますね。うん。あとは、リュディガーが、まあ、そのレアル・マドリーの最後の直前の11月の2試合だと出てなかったんですけども、怪我で。まあ、間に合いそうなんですね。そうですね。オマーン戦も出てなかったですよね。うん、ただ、まあ、キッカーは怪我人の情報をいつもチェックして、考慮して予想してるんで、うん、まあ、キッカーの判断では間に合うということだと思います。うん、どうですか、まあ、この辺が、まあ、人が多少入れ替わっても逆にホフマンの代わりにニャブリがみたいなところで言うと、しかもね、ゴレツカの代わりにギュンダン出てきてももう、あまり変わらないかなっていうぐらいにやっぱり、すごい面々なんですけども、木崎さんのこの予想の印象は。そうですね。やっぱメンツが勝ってもやるサッカーは変わらないっていうのは、まあ当たり前なのかもしれないですけども、うん、ドイツ代表ではあって、例えば、もうこの招集前に、小グループに選手を分けて、オンラインでコミュニケーションを取ってたらしいんですよ、うん。映像を見ながら。で、それはプレイヤーラウンジって名前をつけてたそうで、うん、そういうふうに先日のその共通の絵を描くために、監督とスタッフと、うん、少数グループの選手でオンラインで映像を見ながらやったっていうことを聞くと、うん、まあ誰が出てもそこまでサッカー変わらないと。と、うん、いうことで、まあホフマン、ニャブリ、直前までどっちが出ても、うん、どっちが出るか分かんないのはそういうところもあると思いますね。うん、まあ、サッカーが変わらないっていうところはあるにせよ、どうですか、選手の特徴で、例えばこう左は多分ラウムがどんどん上がってきて、ザニがこうやって入っていくんでしょうけど、右はケイラはそれほど上がらずに、もうニャブリがガンガン上がって突破そうです、ね、だけっていう感じですか、右は。はい、その選手の個性で考慮すると、まず左肩上がりの3バックになることがまあ多いですよね、うん、ドイツは、はい。4バックがスライドして、左肩上がり、うん。で、この逆バージョンの右肩上がりバージョンもあって、ケーラーを左に持ってきて、うん、右にホフマンサイドバックとか入れたり、はい、まあ、クロスターマンでもいいんですけど、右肩上がりバージョンもあるんですよ。あると。あとは、左右どっちかが残るという、その、なんていうシーソーというか、うん、流れに応じてどっちかが上がった3バックになるっていう、うん、役割が別に固定されてない時もあるんですよ。うん、あそこの、だからどのバージョンで来るかはわからないんですが、うん、いずれにせよ1人は残して3バックっていうのが考えられて、うん、今のところケーラーが残ってラウムが上がるっていうのがまあオーソドックスに予想されることですよね。うんうん、あと右で言うとニャブリとホフマンで言うと、ホフマンは結構裏抜けのダイアゴナルランが得意な選手なので、うん、それをもう徹底的に狙ってくると思いますね。足も速いですし、はい、でニャブリーは最もプレイしたいのはトップ下だって言ってるんですけども、
あと、センターフォワードもいいかな。まあ、真ん中が好きな選手なんで、うん、張らずにどんどん入ってくると思います。それは、バランスは崩れるんですけども、うん、後ろにケーラーがいて、ケーラーが後ろのことで3バックになるのに、ウイングも中入っていっちゃうんで、右に誰もいないみたいな。なるほど。これは時々起こる現象ですけども、うんうん、まあ、逆に言うとそれはトリッキーな、中央密集が生まれて、うん、日本が守りづらくなるのか、うん、ニャブリが出てきたときには、結構右のバランスは結構崩れると思いますね。オマーン戦を 見た限り、オマーンに結構カウンターで3回ぐらいやられてたんですよ。危ないシーンは作られていて、まあまあ、ちょっとね、センターバック、ディフェンスラインが全然違ってるんで、まあ、ベラゴジャンプなんかが出てると、ちょっとアプローチ遅いなみたいに見えちゃったんで、まあ、それがズレとか、リュディがなると全然変わってくるんで、大丈夫なのかもしれませんが。オマーン戦、まあ、ちょっと低いところから8番が左に張って、こう要するに、まあ、この辺の上がったスペースのここに8番がバーって入っていってのカウンターの起点作られたんですけど、まあ、日本もなんかそういうイメージでもう見ずにそういうセンターバックの両脇のところにサイドに蹴り込んでそこで前田大然起点にしてみたいなイメージでいった方がいいですか？あ、そうですね。まさにさっき鎌田選手がちょっと言ったっていうのは内容まで分かんないんですけど、どこに蹴るかって考えるともうサイドしかないと思いますね。うん、でセンターバック攻め込むとかなり中に絞って中央のカウンターを阻止しようとして、うん、あの配置を取ってサイドはだいたい空いてることが多いんですけども、うん、まあそこにオマーンがボールを運んでクロスっていう、うん、これもビジャレアルがバイエルにやった時も、うん、バイエルン対策をあのカウンターで狙う時にはだいたいみんなやるんですよ。蹴るもそうだし、うん、そのドイツの守備っていうのは中央を占めてあのカウンターを守ってるんで、はい、サイドは、うん、まあ、そこ運ばれても最後止めればいいだろうっていう守備なんですけども、うんうん、なので形的には一応ゴール前まで迫るっていう意味ではサイドに運んでクロスっていうのは先ほど鎌田選手が言ったのは多分練習してるのは見ないでも斜めにそのサイドに出して、うん、そこに必ず前田選手か伊藤選手かが残っていて、うんうん、カウンターを狙うっていう展開になるんじゃないかなと思いますね、うんうんうん、ただオマーンって2トップだったんで2トップがその2センターバックに対していてさらに誰かがサイド流れてっていうところだったと思うんで、うん、まあ、確かにあのバイエルンにカウンター狙うチームって大体2トップを選択したりして、うん、あのカウンターの人数を割いてるんで、うん、まあ、日本がそこどうするかっていうのはちょっと見ものですけども、前田選手しかいないと結構厳しいんじゃないかなとは思いますね、うんうんうん、あとドイツの国内のメディア、日本の情報もそろそろ出回ってくる時期かなと思いますけれども、どんなコメント出してますか、日本代表について。まあ、今日の報道で一番注目されたのはシュミットですね。シュミット・ダニエルがドイツ系じゃないですか。その、うん、ドイツ人からすると、シュミット・ダニエルって名前を見た瞬間、ドイツ人がなんで日本代表にいるのかっていう感覚らしくて、うん、で、まあ、アメリカ生まれで、お父さんはドイツ系アメリカ人ということが紹介されて、うん、まあ早速ミックスゾーンでそのビルトの記者が直撃してたんですけども、うん、あのドイツ語何か話せますかっていう感じで聞かれていたし、うん、あのラシュミット・ダニエルという名前からの注目点が一つありました。うん、あとは、やっぱ鎌田選手が、うん、あの、一番今調子がいいということで、まあ、ノイアーがちょうど昨日会見で聞かれて鎌田について語ってたので、それが記事になってましたし、非常に危険な選手だと、うん。危険な選手だってことは言ってたし、あとは、あの遠藤選手が今日キッカーでインタビューを受けた記事が載ってましたね。なのでシュミット・ダニエル・鎌田・遠藤みたいな感じですかね、うん、なるほどね。木崎さん、これ日本がこのメンバーで行った時の、まあ、ポイントキーマンどの辺になりそうですか？まあ、やっぱりその最初はハイプレスで途中からはまあ行き過ぎない、うん、あの待ち構えたプレッシングになるっていう風なもう間違いないと思うんですけども、うん、でいつ行くか行かないかっていうところで、かなり選手たちが今話し込んでるってことを考えると、うん、でさらにそこからボール奪った後にゲーゲンプレッシングを回避して攻める。ここまでのゲームプランは取材で見えてきたんですが、うん、まあそうなるとやっぱまあまずボールを止めるところで遠藤選手なのかなっていうのは思ってるんですけども、うん、まあ結構バイエルンと対戦したことがある選手がいるから有利じゃないかって声もミックスオンで聞いたんですけども、うんうん、でも本気のバイエルンとやった選手って、この中にほぼいないと思うんですよ。なるほど。ドルトムントとかにいたり、もしくはチャンピオンズリーグでバイエルンと対戦したら、うんうん、それも上の方で対戦したら別ですけども、うん、本当にギアが、あの、ハイに出た時のバイエルンってまた違うと思うんですね。うん、でそういうふうに予想以上にやっぱプレスピードも速いと思うんで、う
まあ、そういう時に遠藤選手が中盤でどこまで潰せるか、どこまでコントロールできるかっていうのがポイントになる気がしますね。うんうんうん、まあ、3枚気味で、こう、ね、ビルドアップしてくる相手に対しては、まあ、日本は最初行くんだったら、まあ、伊藤がさすがにこうラム捨てていくのは考えにくいんで、ちょっとまあ、こういう感じですか。どうするんですかね。これ、未だに、カナダ戦も結局、スリーに対して行けなかったですよね。うんうんうん、外、まあ、選手は高めに行こうとして、後ろを切りながら行くっていうともあったのかもしれないですけども、やっぱり引きずられることが多かったんで、うん、どうするんですかね。これも、小沢さんがずっと推奨しているこのウイングのちゃんと高い位置を取れるかっていうのは、練習してるのか、まあ、もしくはやっぱかわされるってイメージがすごいあるから、うん、行くとき行かないときってことはすごい聞くんですけど、うん、その僕たちが予想している前半15分のハイプレッシングのハイプレスのかけ方まではちゃんとまだ取材できてなくて、うん、まあ、予想するともうこの小沢さんの形しか結局ないですよね。そうですね。布陣を変更して3トップにするわけじゃないと思うんで、うん、誰かが出て3トップ気味に、あの、場面ごとになるっていうことしかないと思うんで、うん、で、勇気を持って後ろがちゃんと、あの、前に出れるようにするっていうことは、うん、そんなこれ見たことないですよね、日本で。そうですね。だからここで3枚かけるんだったら確実にマンツーマンで捕まえて、ムシアラが降りてっても捕まえないといけないんで、このオールコートマンツーマンをやれるかどうかっていうのは結構、これでちょっと話しちゃったらスパンと入ってくるんで、このセンターバックが出て捕まえるってことをあんまやんないじゃないですか。うん。アバース漏れてきますからね。うん。これ、カナダ戦でさえね、降りた相手を捕まえられなかったってことを考えると、うん、まあでもやらないとって感じだと思うんで。うん、まあでも、もしかしたら、基本はこうでしょ ?4-4-2 で多分この辺で。そうですね。この練習はすごいしていて、この話も出てくるんですよ。やっぱりボランチあたりに、うん、あのフォワードがいて、うん、無理をしない。だからで、うん、いつ行かないかの話し合いがすごい、あの、情報共有が今あるみたいなんで、うん、こっちはだから、ある程度、あの、ブレずにできる気がするんですけど、確かハイプレス行って前が行きすぎて、結局、あの、2列目に簡単にボール入れられるっていうのは、うん、これまで何度も見てきたじゃないですか、日本代表の試合で。うん、そこはまあ心配ですよね。そこを、うん、もしかしたらハイプレスやんない可能性も、まあありますけど、うん、騙し打ちがやらずに、でもやっぱゲームに入るためにやった方がいいとは思うんですが、うん、まあ、それが神風アタックみたいに、なんか、あの、走力だけに頼った迫力重視のプレスだとしたら、簡単にかわされる可能性はありますよね。うんうんうん、まあ、ただ、低い位置で取って、なんとか前田がこの辺で起点作っても、そこまで低い選手たちが上がって、攻撃でサポートできるかっていう問題もあるし、うん、ね、ドイツも戻しが早いし、強度も高いしっていう意味では、まあ本当に多分、普段ブンデスやってる選手たちでも、本気のドイツ代表での選手たちであれば、多分未経験な、未体験なゾーンでしょうから、ちょっとそこで日本がどれぐらいやれるのかっていうのは、実際蓋を開けてみるのは分かんないですね。そうですね。だから自信を持ってるのはいいことだと思うんですけど、やっぱ、ブンデスやってるから大丈夫っていうのは結構危険な気がして、バイエルンの本気度は、うん、うん、またちょっと違う気がするんで、このドイツ代表にそれが、うん、あの、本気の選手たちがいると、あの、予想以上の大差が、本当前半につかないといいなとは思ってますけどね。うんうん、ドイツ国内ではどうですか？まあ、その、木崎さんも記事で、レジェンドスタジアム記事で書かれてましたけど、まあ、今回あまり優勝候補、優勝みたいな声がない分、逆に、こう、怖いんじゃないかっていうか、まあ、多分、ね、プレッシャーもないでしょうし、こう変なプレッシャーも背負うものもないからこそ逆に怖いし、トーナメントになってからの戦い方は本当にドイツはね、長けてる、強いっていうところで言うと、まあやっぱりもちろん初戦は大事なんだけど、もうラウンド16以降に向けて、例えばミュラーとか、まあ主力選手コンディションを戻すっていうところで、その辺でピーキングは考えて、今フリッカンとか作ってますか、チームを。そうですね。もう本当フリッカンとか優勝って言葉を断るたびに口にしてるので、うん、優勝候補とは言われてないけど、優勝狙ってる。で、それは2014の時も優勝候補ではなかったし、うん、でそれでも優勝したっていうふうなことを言っていて、うん、まあ、確実に7試合のプランニングをしていると思いますね、うん。で、それは合宿地選びも、ちょっとドイツだけ、ドーハから遠い、あの、車で1時間半ぐらいのところにドイツだけ泊まってるんですけども、そういう環境重視にしてるところも、長期滞在を見込んでる気がしますし、まあ、前回ドイツってキャンプ地選びにちょっと失敗したんですよ。うん、その、モスクワの宿舎があんまり雰囲気が良くなくて、うん、で、その後ソチに移動したら、ソチはもうバカンスっぽくて気が抜けちゃったみたいなこと。まあ、これは後付けですけどね。そういうふうに言われていて、うん、そこは今回結構入念に準備した感じはしますんで、まあもちろん、初戦は落としちゃいけないっていう中で、
研究してるでしょうけど、まあ、例えば日本のセットプレーの守備って、ストーンを2人か3人置いて、あとマンマークみたいなのがあるから、うん、まあ、マンマークの攻略の違いって多分ヨーロッパのチームだったら持ってると思うんで、攻略の仕方を。で、カナダも、ゴール決まりましたけど、1本目、2本目では、板倉選手がマークしてた選手はファーに流れたんですけども、うん、3本目だけ内側にそのニアに走って、まあ、膨らむようにしてニアに走って、うんうん、で、そしたら他の選手が板倉選手をブロックしたから、うん、その、餌を撒いといて回収したみたいなのがコーナーキックであったんで、まあ、マンツーマンだとそういうスクリーンプレーってやりやすいと思うから、うん、まあ、ドイツも何かしら日本のセットプレーの守備を研究して仕掛けてくる気がしますね。うん、そこで考えると、それこそね、ドイツメディアで今話題になっているシュミット・ダニエルの起用は可能性としてはありますか？まあ、そうしたらさすがにカナダ戦で半分ぐらい使ったんじゃないかなと思うので。なるほど。まあ、権田選手の良さとしては、やっぱ周りへのコーチングだっていうふうに聞いてるので、うん、すごい指示を出せる選手、すごい理論的な守備をする選手なので、まあ、その辺の信頼関係とかがあるのかもしれないですね。まあでも、木崎さん、僕もね、ライターの皆さん5人で現地に行かれてる方での討論番組アンサー、僕結構楽しみにして聞いてるんですけど、木崎さんが言った言葉で大爆笑しちゃったのは、森保監督、逆に積み上げがない分、コロッと変えられるから、5バックとかでもありかもね、みたいなところは、でも確かにそうだなと思って聞いてたんですけど、まあだからこそこの直前で非公開でずっとね、メディアに見せてない分、何か仕込んでくる可能性はありますか？ありますね。この、うん、こんだけ4バックをでやるってみんなに思わせておいて、4日間で5バックにするっていうのは、うん、これはまあ、ライターの川端さんが、その、2、3週間前の収録の時言ってたことなんですけど、うん、森保さんが言うには、4バックから5バックに修正するのは簡単だと言ってると。うん、それは、もともと広島でも3バック、5バックやってたんで、ノウハウを持ってるし、うん、まあ、確かに、5レーンを4人で守るよりは、最初から埋める5バックっていうのは、連携面でもやりやすいですよね。うん、でそういう意味で、5バックにはいつでも移行できるから、みたいなことを言ってたっていうことを、川端さんが、その、アンサーって番組で言って、うん、ただ昨日、川端さんと話したら、さすがにもうないかもって、川端さん言ってたんですけど、でもそんな近い人まで騙すぐらいの、もう、うん、ここで5バックを準備したら、まあ、びっくりしますけどね。相手もびっくりするでしょうし、うん、でそれで 0-0 持ってったら、本当に戦略は正解、当たったなとは思うんですけど、まあ、5バックにしたところで守れるかはわからないんですが、うん、奇策って意味では、弱者が強者との差を埋めるって意味では、いきなり5バックやってくる可能性もゼロじゃないかなとは思いますね。うん、あと、木崎さん、こう最後に、情報戦という意味ではメンバー発表以降いろんなこう情報戦日本は特に警戒しながら情報漏らさないようにコントロールしてると思うんですけど、現地で身近で日本代表出題されててその辺の情報の管理はかなり感じますか？そうですね。練習を覗こうと思えば覗けるエリアがあるんですよ。ちょっと幕が半透明で、半透明とかメッシュだから、覗けるエリアがあるんですけど、ちゃんとそこに候補の方が立って、誰も見ないようにチェックしてましたし、あとメディアセンターというかプレスルームの隣がピッチだから、声は聞こえてくるんですよ。うん、おお、そうなんだ。で、僕も昨日ちょっと、まあ、結構あまりにも声が聞こえてくるんで、壁際に行ってちょっと聞こうとしてたら、さすがに教会の人もまずいと思ったのか、うん、スピーカーを持ってきて、音楽を流し始めて、全く聞こえなくなったんで、だからまあ、情報管理はされてますよね。でも結構バータル的だな、事前にわかりそうなもんなんで。まあだから選手たちが白熱して声が出すぎたのか、うん、まあ紅白戦だったかプレスの練習だかわかんないですけど、すごいそういうかけ、指示の声がすごい飛んでたんで、うん、まあ確かに見えないけど声を聞くなとは言ってなかったから、僕いいだろうと思って聞こうとしてたんですけど、うん、まあそれもブロックされたんで、まあ前よりは、火山の時は結構練習が見えちゃったらしいんですよ。なるほど。なので、それは対策はされてましたね。うん。選手たちもまあ怪我人とかちょっとアクシデントあるにせよ、チームとしては、いい形で最終的な調整してますか？そう、いい練習場ですし、うん、まあ、やっぱ日本で走行試合をやってくると、より雰囲気もピリッとしてくるかなと思うんですが、うん、まあ唯一危惧してるとしたら、フラッとみんな集まってきて、ふわっと始まってしまったら怖いなっていうのは、ちょっと思いましたね。なんか、まあこれは僕の完全主観かもしれないですけど、ワールドカップっぽくないというか、うん、選手たちもすごいリラックスしてるように見えるっていうのは、うん、その、今までとちょっとワールドカップで、過去のワールドカップと違う気がして、それはやっぱり日本で
試合してから来てるわけじゃないから、うん、日本の国民のすごい大きな熱狂を感じてから来るのと、うん、フラッと集まってやるのではちょっと違う気がして、まあ、ある意味リラックスしてできるいい面があるのか、いきなりもうフルスロットルでバチバチに行くっていうエネルギーになりづらいのか、まあその辺はちょっと心配してるんで、うん、まあドイツ代表とかだと、メンタルコーチとかのアドバイスでみんなの儀式とかを作ったりもしていて、まあちょっと古い話ですけど、2006年の時は442の形に大きなろうそくをガーデンに並べて、みんなで火をつけるっていう儀式をやって、このシステムで今大会戦うぞ、みたいな。まあそれがうまくいったかわかんないですけど、まあそういう雰囲気作り、今までは、勝手にその外圧で、走行試合とかでそういうのが生まれたかもしれないですけども、今回は意図的になんか作った方が団結が高まるのかなと、そういうふうには見てましたね。うん。わかりました、今回は現地カタールにいらっしゃる木崎さんにドイツ日本の初戦の、最新情報をお聞きしました。まあおそらく次木崎さんに出てもらうときにはもうこの初戦が終わったタイミングになるかと思いますけれども、ちょっとまた答え合わせで出ていただきたいと思いますのでお声掛けしますので、はい、体調には気をつけて現地取材進めてください。木崎さん、今日もありがとうございました。はい、ありがとうございました。